よろしくお願いします。くそ、いつからだ。私がもっと早く気づいてればおはぎは。それはエルシーも同じなのです。だから一人で背負い込まなくていいのです。ベロニカは一生懸命おはぎのお世話をしていました。それは保証するのです。エルシー、それよりおはぎが今のベロニカを見たら心配すると思いませんか？出迎える時は絶対元気なベロニカの方がいいのです。そんなこと分かってる。でもダメなんだよ。情けないよな。昔うちの母さんも倒れたことがあって、その時から病院は嫌いなんだ。聞かせてほしいのです。ベロニカに昔何があったか。は？辛いこととか悩みは一人で抱えるより誰かに共有した方が楽になるのです。あのネオ様だってそうして立ち直ったのですから。聞いても引くんじゃねえぞ。一昨日会った私の親父、覚えてるか？あいつは昔日本でそこそこ売れたバンドマンだったんだ。そういえばベロニカとネオ様が初めて対決した時の調査資料に書いてありましたね。確か2年ぐらいですぐ解散したんでしたっけ？ああ。で、身入りがなくなってアメリカに逃げ帰って、知り合いだった母さんのところに転がり込んだ後、二人は結婚したんだけど、あいつは母さんにばかり働かせて、自分は遊びほうけて借金ばかりしていた。そんで生活もままならなくなって、スラム暮らしまで身をやつしたところで私が生まれたんだ。普通子供ができたらちゃんとするって思うだろ。けどあいつはそれでも働かなかった。だから母さんが私を食わすためにもっと働いた。飯もろくに食わずにな。そんな状態なのにさらに弟と妹ができて、女手一つで4人を養ってたんだ。そんなになってもお父様はまだ遊びほうけていたのですか？あのクズはもっと最悪のことをしたよ。母さんが体を壊して働けなくなったからって私らを捨てて行方をくらましたんだ。は？そんな、え？ほんとありえねえだろ。さすがの母さんもショックを受けて、そこからすぐ入院になっちまった。だから母さんや弟たちが生きるためには私が稼ぐしかなかった。それでミュージックバーリトゥードを始めた？親父の気まぐれで歌は教えられてたからな。歌なら道具もいらないし頭もいらない。皮肉だが私にとっちゃ最高の稼ぎ方だった。そうだったのですね。やってみたらマジで私に向いててさ、腐ってもミュージシャンの娘だしな。あっという間に地元でトップに上り詰めて、借金を返して母さんも休ませてやれた。で、そんな風に食うに困らなくなった頃にお前らがやってきたんだ。じゃあ、あの時の勝負は？文字通り、生活がかかってたな。それは、悪いことをしたのです。同情なんかすんじゃねえ。あの時は、私よりネオが上だった。それだけだ。それに、あの出会いがもっと上を目指す、きっかけになったしな。ベロニカ。アビスメアに入ったおかげで、ネオを追い抜く環境も、大金も手に入った。母さんの病気、今じゃほぼ完治してるんだぜ。それも、いい病院に行けるだけの金を稼げたからだ。そうだ。金さえあれば、
何でもできる。おはぎもきっと大丈夫だよな。もちろんなのです。黒服たちに一番いい病院を探させましたから。ほんと便利すぎんだろ。私もお前んちみたいに、昔から金があれば、もっとマシに暮らせてたのかな。金があれば、借金だってしなくて済んだし、母さんも病気にならなかったし。それに。もしかして、ベロニカは、あのお父様とやり直したいと思っているのかも。でも、本当にそうなのでしょうか。確かめようにも、方法がないのです。先生、おはぎは大丈夫なのか？そうか。本当によかった。おはぎを助けてくれてありがとうございます。心配、家族。どうしたのですか？なあ先生、実はこいつ一昨日拾ったんだけど、迷子犬かもしれねえんだ。こいつに飼い主がいたかどうか確かめるにはどうすればいい？ベロニカ、家族になりたての私たちでもこんなになるんだぜ。もし本当の家族がいるんなら、私ら以上に心配してんだろ。それにおはぎだって、家族とずっと離れ離れは寂しいもんな。はい、きっとそうなのです。そうして動物病院から保健所に連絡が行き、すぐに本当の飼い主が見つかった。引き渡し日まで私らはこれまで通りおはぎを部屋にかくまってたくさん遊んでやった。おはぎがいなくなっても悔いが残らないように。おいエルシー、泣くんじゃねえよ。おはぎが悲しむだろうが。泣いてないのです。ベロニカこそ鼻水出てますよ。あ、ちげえよ。これはその嬉し涙だ。泣いてるの認めてるじゃないですか。うるせえ。もう迷子にするんじゃねえぞ。そういえばこの子は首輪をしてなかったけど、どうしてなのですか？それはついてないですね。お前、本当はクリスっていうのか。かっこいいじゃねえか。それはそうなのです。おはぎなんて名前をつけるのがどうかしてるのです。別に言う必要なかっただろ。お前、ほんと性格悪いな。マジか。はあ、絶対つけてくれ。連絡待ってるから。行くのです。それではさようならなのです。やっぱり別れってのは辛いもんだな。まあいつまでも隠せるわけないですし、これでよかったのです。んなことは分かってるってな。帰ったら次の休みチェックしとかねえと。
まあ、何にせよ、これで一件落着だな。なのです。親父、何しに来たんだよ。言ったよな、もう二度と顔見せんなって。何のつもりで。は？ちょ、おい、何してんだ。ここ街中だぞ。問題は何なんだ。あんたのことだ。謝りに来ただけじゃないだろう。誤解？何のだよ。母さんと私ら子供を残してか？本気で言ってんのか。借金を返したのは私だ。お前から金なんて一回も受け取ってねえぞ。エルシー、そんなことはあり得るのか。よくある話ではありますね。払える人間から徹底的にむしり取るのがやり口ですし。親父、そっか、親父も苦労してたんだな。土下座なんてやめてくれよ。ほら、立ってくれ。よかったですね、ベロニカ。はあ、ただな、私も一つだけ言っておくことがある。実は、母さんはまだ入院してて、その治療費が大変なんだ。え、それって…だからごめんな、親父。こないだ言ってた、金を貸してほしいっていうのには答えられない。それでも、私たちと暮らしてくれるか？ああ、今のところ治る見込みはなくて、アビスメアで稼いだ金でも全然足りないくらいだ。なあ、親父もそばにいてくれたら、母さんもきっと心強いと思うんだ。心を入れ替えたんなら、アメリカに帰って、私たちと暮らしてくれるか？頼むよ、親父。最低なのです。やめろ。仲間には手を出さないでくれ。どうだったよ、私の演技は。さ、いい女優になれるんじゃねえか。どこで気づいたのですか？匂いだよ。反省したとか言いながら、酒の匂いプンプンさせやがってた。大金得るチャンスを逃しやがって、バカなやつだよな。何も変わってねえよ、クソ野郎が。ベロニカ。なんだよ、お前も笑えよ。バカ、笑えないのです。そうだよ。私はあいつの血を継いでるんだ。
バカに決まってるだろ。最低な、クソ野郎の娘だ。お前がいなかったら、殴り飛ばしてたところだ。嫌になるぜ。クソ。クソ。クソ！確かに、ベロニカはおバカなのです。ああ！そやで乱暴で、おまけにお金にも食事にも意地汚い。言いすぎだろ！お前な！でも、仲間なのです。血のつながりなんてものがなくても一緒にいるなんて。エルシーたちは、家族よりも濃いつながりがあるって、そう思いませんか？エルシーは、ベロニカからずっと離れないのです。もちろん、レオ様も、ソフィアも。なんだよ。慰めようとしてくれてんのか。似合わねえ。あ、ムキー！人がせっかく！ありがとうな。ありがとう。そっちこそ、湿っぽいのは似合わないのです。さっさといつものベロニカに戻ってください。うるせえ。おーい！おはぎー！クリスだって言ってるのです。名前を間違えるのは失礼なのです。ほう、なかなか賢い犬だな。よしよし。レオ様が子犬と共に、私も渡りたい。でも怖い。ビビりすぎなんだよ、お前は。おはぎなら大丈夫だから、触ってみろって。一度に寄ってたかったら、おはぎも疲れるのです。ほんと、気が利かないですね、ベロニカは。なんだと？最初はめっちゃおはぎをビビらせてたくせに、よく言うぜ。それは、意地悪なこと言わないでほしいのです。お前が先にふっかけてきたんだろうが、意地悪女。お前たちは変わらんな。The city late at night hit a pinnacle. Shining on a mirror that drip alone. Put those on game who didn't know the true form of pure evil's invisible. So I keep a lot of vision. Every night I try to reach you, man. It's you, see your eyes. Don't let me catch you. I won't waste your time. Cause I'll never know what's in the soul. My palms open wide.Caught up and I'm floating, in this soul, in this life, I'm talking